レイモン・アロンっていう人がいてさ、ちょうどその68年の五月革命の頃、まあ、ほとんどその頃サウトとか知識人がさ、もうみんな危機として街頭に出ていってデモとかやってる頃にさ、街路をデモが埋め尽くしてる時にベランダからこう見下ろしていてね、一体どうしてこんなことが起きたんだ、これからどうなるんだろうって思ってね、あの中にこうインボルブされないっていうこともね、知識人の大事な仕事なんだって言ってさ、うん、あの菅さんが俯瞰的総合的ってことを10回ぐらい言ったでしょ、うん、で俯瞰的総合的ってインテリの仕事なわけですよ。そうだね、でまさにそう思って お前らは具体的個別的なことをやるのが政治家の仕事だろっていう話で、うん